もちは骨だよ。はい、かわいいね。はいよ。どこ行くねん。何それ。ゆっくり食べな。はい、かわいい。なんで逃げんのかな。取らねえし。おいしい。お、おいしそうだね。ゆっくり食べな。カメラが怖いんか。怖いわけじゃない。なんやこいつって感じか。何してんだろう。おいしい。分かった。じゃあ遠くで見てっかんね。
食が進まんねえ。ほら、食べないの。こんな美味しくないか、これ。もしかして。ゆっくり食べな。すげえ。マズルになんかぶつかってね。大丈夫。食べないね。興味はあるね。ほら、ささみ巻いてあるんだよ、それ。ささみ。国産だよ、国産。美味しいよ、きっと。たどり着けば。ね。何食べれないの？ほら。ガブガブって、ガジガジってしない、ガジガジって。そう。ガジって。噛み砕け。
お、なんかここくっつい、何これ、腫れてる？違うか、泥くっついてるだけか。今日顔多いな。ねえもっちゃん、食べな。こんなに反応薄いと思わなかったな。薄いわけじゃ食べらんないの？そんなことないの？場所移動してみるか。お、来るやんけ。来るやんけ。やっぱ欲しいやん。これ。あ、はいはい。そっちで食べたいのね。No. No. そう。いい子だね。いい子いい子。ね。あれか、音が気になるのか。まあいいや、ゆっくり食べな。